いくら数を重ねようと本丸の新たな歴史が作られることの大切さは変わりようもない七周年のこの時に言うのも今更かもしれんがないやいや七周年となりましたかいやここまで来られるとは私も正直驚いておりまする。 7周年か戦いは続いているわけだけれどその分この本丸での日々も続いているのだよね7周年か今年もきっと新たに権限するようになる刀がいるだろう毎年こうなるのは刀に対する皆の思いが結実するからなのだな ふうふうふう、これで僕ら7周年なんですよすごいですよね7周年記念に蔵出しされた時くらいは期待された役割をこなさなくてはなよしこれで俺たちも7周年例年ながら気合を入れ直していくぜ なるほど我々はこれで7周年これからも惑うことなく獅子の救済を目指して精進を重ねていく所存ですハハ <laughs> 僕らはこれで7周年だどこまで行けるのか楽しみでならないんだ 七周年か。ここには案外長いできるかもしれないな。今回は七周年の挨拶を、泣き狐、そして私めがさせていただきます。今後とも泣き狐、そして刀剣男子を、どうか、どうか。七周年ですか。 兄弟が多いといえば我々淡田口でしたが今となってはそうとは限らなくなりましたないやはや7周年ですねこれからも思い出を増やしていけるよう頑張りますよ増えていく記憶も7年分になった。 来年もこうして、振り返ることができればいい。7周年の挨拶をさせていただきます。本年もご期待に添えるよう、頑張っていくつもりです。これで7周年になったわけだな。いや、それだけ戦いが長く続いてるわけだけど。 それはそれよし7周年達成このままの勢いでどこまでも行くからな7周年だねとっぴな挑戦はないかもしれないけどそれはそれで地道に頑張っていくね 7周年も無事迎えることができました僕らを支える主君の応援に感謝の思いが尽きることはありません7周年目を迎えることができました今年も新しい発見があるでしょうかワクワクしますね <laughs> 7周年目の事業計画もバッチリバ俺に不安ありふんふーん、僕たちはこれで7周年これからも活躍しちゃうよよよし挨拶、やります 僕たちは7周年になりました。ええー、っとそのさて7周年だなもちろん俺たちは慢心なんかしないでこれからもやっていくからな7周年の挨拶をこの人妻人気第1位の俺にさせるとはあるじもわかってるな。 <laughs> では7周年の挨拶をさせてもらおう代表するのはやはりこの俺がふさわしいそういうことだな7周年かこういう代表の場に大金平を出さないとすねないかま今更さらな話か 弱りましたな7周年の挨拶なんて自分何にも思いつきまへんわいやすいません7周年だよこんなに続くなんて俺もびっくりヘヘ <laughs> これで7周年だこれだけ長く続けてこれたってのも 主さんの応援あってこそだな <laughs> 7周年あなたの期待には今年も応えるとしましょう7周年を迎えましたな歴史を守るためこれからも我ら一丸となって戦い抜く所存 7周年を迎えることができましたこれは主様からいただいている幸運の力のおかげですよーし7周年だ俺たちの勢いは衰え知らず派手に暴れるぜ7周年かうんうんいろんな刀が増えたものだでも僕は 新入り君たちに印象で負ける気はないよ僕らもこれで7周年毎年いろいろなことがあるけれどそれを楽しんでいきたいな7周年7周年。 ここでどう挨拶するかってのは難しい問題だな七周年とはねここまで長く続く場になるとは思ってもいなかったな七周年ですかもし戦いと無関係に。 この場が存在していれば考えても仕方のないことですね七周年を迎えましたねどれほど多くの刀が権限することになるのやら七周年かここまで続いたことに。 あまり実感がないな。七周年となりました。これも俺たちへの愛の賜物と思います。いやー、本当に感謝感激。これで七周年だね。一年一年、ちゃんとやってこれているか、振り返らないとな。 7周年僕らがこの身を得てからの月日はそれだけ経ったということだね実に感慨深いよし7周年の挨拶だな高校はこの俺が代表してなんだよ国広その目は構わねえだろ これでわしらも7周年じゃ。もちろんわしらを支えてくれゆう声への感謝を忘れることはないき7周年随分とこの戦いも長く続いたものだだがここにあることは悪くないそう思っている かっかっかそうか七周年となったか主殿の求めがある限り節僧たちもまた研鑽を続けようぞ七周年になりました金さんに代わりまして僕の方から日頃のお礼をさせていただきます七周年 ありとあらゆる時代の刀が権限するようになったものだねだからこそ虎鉄の名を知らしめていかないとね無事7周年になったないやまあ敵さんが相変わらず引いてくれないってことでもあるけどさ7周年戦いは。 どこまで続くのだろうな。もはやこの状況が自然に思えるほどになっているがいつの間にか7周年だね顔見知りの刀もそうでない刀も次々と権限してにぎやかになったもんだ7周年ともなると。 我ら兄弟も古株となるのだないや面白いものだ7年だな権限する刀も増えたが俺には関係のない話だ7周年となりました主に仕える喜びを。 本年も働きで示す所存です7周年がどうしたって言うんだよ俺みたいなダメ刀はな酒を飲めればそれでいいんだ主、俺たちも7周年になったぜいや新しい仲間も増えたもんだ 七周年を祝うことができてこの父も喜ばしいこれも主の思いが結実した結果よな七周年たって特に言うことはねえよ俺はどこまで行っても敵をぶった切る実戦党ださーて 7周年だ今年はどんな驚きが待っているかね我々も7周年これからも現世の安寧のためこの力をフルートいたしましょうお7周年記念始まっちゃってる私としたことが宴に出遅れるなんて。 まあ、7周年だよなそれだけ俺たちを必要とする声があるってことか7周年になったか数少ないやりとして俺はだらけちゃいけないなよし7周年か俺たちの存在は戦いがあったからこそだが その行く先は未だ決まってはいない。七周年目を迎えました。僕らをいつも応援してくれてありがとうございます。七周年を迎えることができました。これも日頃のご声援のおかげです。心より感謝申し上げます。 7周年になったぞ今年も油断せず頑張るから7周年になったね今年もみんな健やかに過ごすことができればいいな7周年を迎えることができた今年も人助けし続けていくことができる そのことを嬉しく思うよ7周年まだ俺の活躍の場が続くというのは喜ばしいことだなえーおはんにゃにゃ周年を迎えるにあたってダメだめだ最初からつまずいてるにゃ 7周年になったか俺たちがナンクルナイサーの気持ちで続けてきたことが実っているのかな7周年かこの戦いがここまで続くとはいや心配は無用だそのために俺がいるんだ 7年目か仲間もずいぶん増えたけど早さじゃ負けはしねえよ7周年か人々の祈り願いの声は尽きぬならばそれに応えるのが我らの使命7周年となりました 主様の願いが私たちを権限させ続けているのです感謝いたします7周年だ思うに歴史はすでに変わっているのだろうねだがきっとそれは良いことなのだろう わざわざ俺を日の目に出そうなんて悪趣味なことだな7周年の空気がどうなっても知らねえぞよーし7周年を迎えたしねこれからに向けて気合い入れちゃうか7年目かんだ万象を相手にするには いくら時間があっても足りないけどね戦いは7年目に入った悪いことではない我らの活躍の場が増えたのだからなさて7周年目だ僕たちは逸話の数こそ少ないけれどそれでもあるに印象を残せているかな 7年か。あなたのために血にまみれる日々はまだまだ続きそうだ我々も7周年を迎えただが状況は刻々と変化している小鳥よ、心していくぞ7周年となりました。 え歌そうですね我々の歴史を歌うとなると7周年を迎えたあるには我ら全員が感謝しているああ7周年の記念日か。 まだ慣れないなでもこういう気合いを入れる行事は大切にしないとね7周年だからといってたるんでいてはいけない引き締めていくとしよう7周年先はまだ長い楽しんでいこう 7年ですか。これからも頭の犬であり続けようと思います7周年か俺もそろそろここに馴染んできたが犯人のやつはどうだろうな7周年かこの戦いがどこにたどり着こうとしているのかはわからない そして、どんな顔をして祝えばいいのかわからないいやはや7周年の挨拶に駆り出されてしまったよこういうのは山頂坊とかの方が座りがいいんじゃないか7年か長い戦だね お腹痛くなったら呼んでよ。一緒にいたがるから7周年そっかこれからもよろしくね刀剣乱舞は7周年なんだそうだすごいことだよ。